サイヤ人ロゼ VS 身勝手の極意惑星激震の大決闘 冬から聞いたこの体には限界が来るとでは貴様は全王に消される前の時間から来たんだな故に時を超え歴史を渡り俺はそれぞれの孫悟空と戦うことでこの体をなじませていったんだ この戦いで100人目今や完全にこの体は我が物となった <laughs> その力まだ使いこなせてはいないようだ故郷と共に滅びる場合西サイヤ人 孫悟空お前がまだ強くなるというのなら俺もまだ進化できるなぜならこの俺も孫悟空だからな 生き延びてみろ孫悟空あの野郎カンバーお前にはまだ俺の理想に協力してもらうからな。

フフ <laughs> またかされ死者め <laughs> サイヤ人をなめるな離なれ <laughs> 死者が紛れ込むとマーチードもめ、余計なこと <noise> どうしてお前までそいつと同じだなるほど君も魔人の協力者というわけだ死者が地獄から一時這い出てきたに過ぎない俺たちを助けたのはなぜだやるってんならまあそう焦るな 俺の話を聞けどうなってんだスーパードラゴンボールヒーローズついに正体が明らかになった赤き仮面のサイヤ人立ち向かう悟空とスーパーハーツ絶対絶命のピンチにセルが救いの道を切り開く最大7枚 君だけのドリームチームを作ってドラゴンボールの世界へと飛び込もう2人の青き合体戦士が夢の共闘ゴジータベジットの最強タッグで強烈な一撃を決めようスーパードラゴンボールヒーローズビッグバンミッション8弾好評稼働中 危なかったセールに助けられるなんて思ってもみなかったぞそれにしてもブラックのやつ一体何を企んでんだ次回「スーパードラゴンボールヒーローズ」「刻緯の戦士 VS 極空ブラック」明らかになる闇の企みらてみ絶対見てくれよな。 めちゃっちゃ引き込まれました、映画、えー、かった、えー、と思いました。ガ、えー、ガンガン悟空戦ってたし